現在、22時中港に着きました。今周りはファミリー層が産気づりですかねしております。結構いますね。海の状態はサバが数匹泳いだのが見た感じですかね。周りは見たところ釣れてないみたいですね。またなんか当たりあったら回します。今私は打ち込みしてます。また動画回したいと思います。今外の風が僕からの風速吹いてます。すごい風が吹いてますね。周り来ても取っちゃいますね。魚はまだ釣れてません。反応ないです。なんかありますね。お願いします。Triple A credits alright. Hang up the phone and let your heart break. Only in LA 24 twice.